皆さんこんにちは、マリマリチャンネルです。私たち夫婦は2022年5月にキャンプデビュー。なんとその帰り道に立ち寄ったキャンピングカー屋さんで19年落ちのキャンピングカーを衝動買い。名前をにじいろ号として北海道の観光やキャンプを楽しんでます。再婚同士のアラカン夫婦ですが、思い出を共有し合い、老後もワクワク楽しく過ごすをモットーに YouTube を配信してます。ぜひ最後までご視聴いただけると嬉しいです。Didn't care. You have no hair. I could be your Joan of Arc.
うまいやばいね、トロでトロやばいGlasses do wonders to a spark, to a spark. I could spend all day here, holding hands with you, my dear, hearing you say I love you in my ear. If my wish could come true, I wish I could steal the moon so I could share more daylight here with you. And you kiss me, die. お風呂気持ちかったね。ね、初めて行ったね。栗山温泉行ってきました。運転してもらって楽ちんです。運転してます。そうだね、今度行ってみたいね。今日はお友達にもらった鮭を焼きます。美味しそう。秋鮭。いい匂い。ご飯炊けました。来ました。今日もバッチリです。今日は鮭炭で焼いたから美味しいよ。お家から持ってきた漬けとからしめんたい。Your side, I'll be missing you.
愛さ愛知ランド。大きい。いいよね。で来週はまたお友達カップルと珍しいよね、キャンプに行く予定なので、まあ場所はちょっと遠くまで足を伸ばしてニセコ方面、まあ新しくできた、新しいキャンプ場しかも安い。まあそれは次回のはい動画で発表しますけど、格安な楽しそうなキャンプ場ね、見つけたのでちょっとまた行ってみたいと思います。今お風呂入ってきました。そうですね、朝風呂入って昨日の夜は栗山温泉行って、栗山温泉に行って、今日は朝は長沼温泉に入ってすっきりしてきました。温泉三昧です。これから帰ります。ちょっと寄り道して帰ります。